お前たち、唐揚げにゃ何つけて食べるんじゃ？マヨネーズと答えたら解放する。ここから聞かれどもマヨネーズと答えるのならつまり君はそんなやつなんだ。ほら、やわおな、ほどきなさいな、ゆいゆい。はい、もう自由です。出口はあちら。